ございます。今日も一緒に勉強しましょう。私は留学生だ。毎日日本語学校で日本語を勉強しているから、日本語が少し話せる。はい、皆さん読んでください。先生はとても厳しい。今日はたくさん宿題がある。はい。ちょっと休もう。全部終わった。本当に疲れた。はい。絵を見て言ってください。今日勉強した言葉を使ってください。1番、彼女は、2番、テーブルの、3番、私は、4番、早く、5番、答えを読んでください。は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 い。少しとちょっとは意味は同じです。ちょっとは会話の時よく使います。はい、今日の勉強はこれで終わりです。また来年会いましょう。皆さん、良いお年を。